今回のチャフィーズトラベルチャンネルはル・プチメイク日比谷店をご紹介します。京都発祥の本格フレンチスタイルのブーランジェリー、人気のル・プチメイク都内唯一の店舗、有楽町日比谷周辺で最も美味しいベーカリー。商品を見ていきましょう。今月のおすすめはオリガノオニオン。ミルクフランス、クロワッサン、オブール、パンオショコラ、春らしい桜クリームパンオレ、プチメイクルージュとチョコマロン、ピスタチオのミルクフランスとラムレーズン入りのミルクフランス、チェリーとホワイトチョコのパン、チョコメック、ツナとオリーブのパン、蜂蜜、レモントースト、ひら焼きキーマカレー、じゃがいもパン、桜のアンフランス、バゲットとバゲットリュスティック、人気の緑オリーブとチーズのバゲット、生ハムバゲットと山椒のバゲット、こちらはおすすめのバゲット食べ比べセット。バゲットルヴァンとくるみ入りのパンオルヴァン、ミッシュとプチパンオセグール、フランボワーズのクロワッサン、オザマンドと紅茶のクリームのパンオレ、新商品の桜あんのブリオッシュ、クロワッサン生地のコーヒーフォンダンのモカ、オリーブオイルが練り込まれた茶バタ、こちらは今月のおすすめでお酒のおつまみにも合うオレガノオニオン、ザクザク食感とカカオニブとドライプラム、チーズのサンドイッチクロックムッシュ、パンオノアレザン、クランベリーとヘーゼルナッツのパン、クリームチーズ入りのパンオノアレザン、マカダミアナッツとホワイトチョコのブリオッシュ、ルバーブのデニッシュ、渋皮付き栗と柚子のパンとガーリックフランス、桜のリュスティックと3種のチーズパン、ハムとチーズ、大葉とベーコン、外せないパンドミ、山梨県の放牧卵を使ったロールケーキ、クロワッサンアラクレーム、シナモンが香るリンゴのアーモンドタルト、フレッシュバナナとピーカンナッツのタルト、滑らかチーズケーキ。本日のスープはコーンスープ、プラムの赤ワイン煮とクリームチーズ、エビとゆで卵、ル・プランタン、スモークサーモンとクリームチーズ、たっぷりキャロットラペとツナサラダ、サバサンド、ローストポークとクリームチーズ、フルムダンベールとセロリ、ローストビーフと青カビチーズのソース、ボンレスハムとブリーチーズ、豚肉のベトナム風サンド、
BLET サンド、ミックスサンド、半熟卵サンドイッチ、トマトと北海道モッツァレラチーズの生ハム添え、鶏もも肉のココナッツ風味。ショップの横にはイートインスペースが併設されています。こちらがイートインスペース。備え付けのバルミューダ、トマトとモッツァレラと生ハムが絶妙なバランス。柔らかくしっとりとしたパンが美味しい。店内限定のタルトはバナナとピーカンナッツが美味しい。お土産用のパンを購入します。まずは土曜日に購入した2品をご紹介します。緑オリーブとチーズのバゲット、 BLET サンド。オリーブの風味と塩気にチーズの旨味が加わってパーフェクトな美味しさ。全粒粉パンにベーコンレタス、卵とジューシーなトマト、一つでランチが完結する満足感。次の日に買った3品をご紹介します。大葉とベーコンのパン、バゲットというスティックの食べ比べセット、ボンレスハムとブリーチーズ。食べ応えのある大きいベーコンに大葉が爽やかな香りでおすすめ。もっちりとした小麦を感じるバゲットとリスティック、どちらも美味しい。ハムとブリーチーズを挟んだバゲット、ここのバゲットは絶品。今回のチャフィトラは日比谷にある美味しいベーカリー、ル・プチメックをご紹介しました。